かの有名な天劇将軍にここまで待ってもらえるなんて、我ながら鼻が高いわ。久しぶりね、玉空。最後に会ってからもう30年くらい経つわよね。ええ、30年前あなたは妖精の星宮軍の先鋒で、私はラフの水光への飛行士だった。でも安定してるわ。あの名前昇級よ。私の出自をか、あなたの無事を秘書剣木の再生はラフからの報告書、そしてあなたもラフの粒子、これが職務上。陰月の乱が終わってく、残念なことに長命氏は長く生きていると必ず過去の積み重ねを全て破壊するような失敗をする。敵はその瞬間を待っているに違いないわ。その通り。だから今回来たのに。風霊？古族の大敵。風霊の面会は？古族はラフの状況を知って、だから彼らを。はあ、そういうわけでもないわ。はい。星宮軍は、でも私たちが自己現、それは選手の人、それともカンパニーの、どっちも外れ。玉空、ルアン。元凶師匠、元気とか小説で見た。あれ、元気、初めて師匠先に言っておくけど、剣は体と心と力を鍛え、僕は海炎将軍に美月さんに運気剣術を習得させて、演武天霊で少なくとも一人に勝たせるって約束した。だからできる限り、これ今後悔しても。はぁ、正直。元凶師匠、もっとし、そういえば運理は、四神宮の裏に静一日目から弟子と一緒に遅刻するなんて、ラフの規則っていい加減なんだ。はあ、がっかり。ウンリ師匠はもう一人でこっそり教えようなんて思ってないよね。ラフの人が弟子に技を伝授する時の礼儀を見せてあげようと思ってね。たとえ弟子だろうと、僕は自分から、主催側として、僕は美月さんにラフ剣術の真髄を教え、演舞台の上で彼女を勝たせてみせる。そうする。はぁ、何でも。美月なのか、早く来なさい。これは師匠としてあなたに送る。これって、剣の鍛錬は身のこなしが、運理師匠で、どうやって私と競うつもり。僕だって何も。ん、元凶師匠も。美月さんが剣を習うなら使いやすい武器が必要だと思って、徹夜で双剣を用意したんだ。急だったから。予想してなかっただろ。本当の勝負はここからだし。なんか変な展開になってる気もするけど、今回の指示って本当に最高。どう、師匠たち、この格好似合ってる？さすが私が雑。え、いきなり実戦訓練？ちょっと厳しすぎない？あなたは弓の訓練をした経験。ほら、一歩前に出て。
あなたが想像できる一番手慣れた方法で剣を振るって攻撃する。獅子の動きの癖を知準備できたら私と戦おう。あ、ははは。準備はいいか。準備はでき、それはむず。お師匠、お茶をどうぞ。水木さん、しっかり見て。ラフの剣術は軽やかな動きが大事なんだ。剣、飛燕のごとし。よっ、攻撃。小手しら、万剣天雷。言うことは聞かないで。力を出せばいい結果が出るから。うん、様になってるね。おお、すごい。精神姿勢、感覚がつかめてきた。剣、飛燕のことし。あんたを練習台にしてあげる。コキ、今こそ真の剣術を見せ。青龍逆光、ミルクティー最高。くらえ。何ブツブツ言ってたの。これは献血だよ。ロダクよっ、大地をバル。受け止めきれるかな。もう一人前だもんね。宝剣たち行け。剣よ、我に従え。勝負を決める。やっ、受け止めきれるかな。剣、飛燕のごとし。万剣天雷。もう分かった。とついでに行くよ。この技を見て。そこ、うん、攻撃。宝剣たち行け。上段する。10人は相手できるよ。バッケン三剣よっ。そこ、受け止めきれるかな。剣よ、我に従え。はっ。美月さんはし、でも小手は精度にかけ決めた。足運びの練習をしよう。あなた、ほそれはこ戦場での強さ、ちゃんと訓練を受けた剣お嘘。え、ま、同じじゃない。美月、姫子、幼児ちゃん、パムへ。そっちの旅は順調。うちはラフで元気にやってるから安心して。最近奇妙な絵、師匠の一人は前に会ったことのある元凶で、二人ともすっごく本当はあの子も巻き込もうとしたんだけど嫌だって言われちゃって。でも大変だ、二人の師匠の目。それではおへ。よし、今日はここまで。双剣を操る技術もだいぶ上達してきたね。これなら演武天霊で誰と戦っても見劣りする。もしかしてリングで二人を倒せるチャンスもあったりする。
何考えてるの？美月さんの素質数十年、まさか数週間でここまで様になるなんて。昔おじいちゃんが剣法を教えてくれてた時、いつも本当に満足して笑ってたならいいけどね。うるさい、もうどっか行って。うちがここまで来れたのは二人の師匠の教え方がうまかったおかげだよ。双剣はある程度扱えるようになったし、選手一番強い剣なんてない。いるのは最強の剣士だけ。あなたの元凶師匠は何本かの飛剣を操るのが好きだけど、私はたった一本の剣しか使わずに探偵士で彼にギャフンと言わせたでしょ。第一に僕はギャフンなんて言ってない。第二に君なんか僕の相手じゃない。第三に誰が誰をギャフンって言わ乗った。私が勝ったらあなたはおとなしく演武天霊の演武台から降りること。いい？なんでまた喧嘩になっ演武台で勝負する予定だったラフと主命の将軍の皇帝がなぜか協力。演武天霊の開催日は明日に迫っているというのに、どうして自分の腕を磨く。あなたは何笑ってるんですか。僕は昇級。わかった。違いますよ、剣術に詳しくないのに。はあ、ただ何を学べばいいのか迷っている三つ。僕の経験から言え、二人の剣術の術、例えば。ただの例えば。つまり君たちの目を見れば。この人なんで。君たちは知らない。これは蝶地さん、外域の珍しい植物。毒薬。そうですね、医者の意思次第で毒にも薬にもなると言っておきましょう。濃度を高め、投与する量を増やせば代謝が落ち、血液が凝固しなくなり、五感が失われる。これは人を救うことも殺すこともできる。君たちが握っている。僕はやっぱり剣で勝負を決めたいな。その確かにあなたを誤解して。おやおや、どうしたんです。昇級さん、毒の話をするとき興奮してたよ。戦場では新戦場から生きて帰った人は。昇級さんは僕と運理を甘く見て。これは失礼ですが、それなら演武天霊がただ会場のにぎわい。演武天霊の森び将軍は、演武天霊は武徳を示して。今の話は確かに理屈が通っていますね。君の話を聞いて強報官を見に来た。強報官を見に来る人は意外と多いんですね。昇級さん、どうかした？いえ、何でもありません。ほら、あの遠くに。遠くから見た感じだと別に特別な感じはしませんね。あの強報官でも、明日金が。僕は小さい頃から僕が普通の子供と少し戦場に出て敵を切り殺した時も邪悪な意味もの毎日。でもその後、それから時々将軍は僕に剣術をしても、昇級さんとの会話の中で答えを見つけられたよ。運気軍の一員として
将軍の弟子として僕は多くのものでも剣をそれこそが元凶君まだ若いのに年齢は関係ない。わかりました。どの選手でも女の子に年齢を尋ねるのは年齢を聞いたわけじゃあります。あなたって料理人ちゃんと覚えておいてください。私には元凶みたいな夢はない。君って本当にあなただって同じような。私の父親は小さい頃からだから剣にふさ間違った人って、はあ、ですが剣を振るう理由があるのは何をしていいかわからないよりもマシでしょう。いえ、医師としての見解を述べると君開成校を一周して強報官も見たことですし僕はそろそろおいとましますね。え、もう行っちゃうの？まだうちの夢消えてないじゃん。うちだって訓練頑張ったのに。もういい時間ですから僕は君たちと違うところで。元凶君、実はここは勝手に入っちゃダメな場所なんだ。なるほど。もう自分の夢は何なのかずっと考えてたのに結局聞いてくれないなんて。強報官は見られたし私たちも今日は一日休み。なんで？戦の直前に技を磨いたところ変な話だけど。強報官、それじゃあ今から開成校の外まで案内するね。黙れチア、ここの船は中間じゃない。時間をかける必要があるんだ。お前は自らの意志で家畜の皮をかぶり今回の作戦に加わり名誉ある偉業のために身を俺は最善をつ明日霊峰が鳴る。ハルザーシ、そこにいるのは誰だ。君たちは？ここで臨時検査をしてるんだ。そっちこそどうして関係ない奴が開成校にいる。しかも子供じゃないか。ちびっ子たち、親に教わらなかったか？開成校は自動で動く施設だが、だからといって勝手に入っちゃダメだって。ちびっ子たちを連れて出てくから。お姉ちゃん、お姉ちゃん行こう。この後ね、僕ね、演習原野に行きたい。え、演習原野？うん、わかった。お姉ちゃんが連れてってあげるね。しょ、俺が点検は終わった。異常はない。俺たちもそろそろ行くとしよう。元凶、さっきのもう一回言ってくれない？さっきの？お姉ちゃん、お姉ちゃん行こうってやつ。勘弁してよそ、あの桃色ギツネ言いたいことがあるみたいだった。きっと何か察したんだろうね。でも彼はここに詳しくないから、いなくなる前に開成校にこんな人がいるのはおかしいって案に示してくれた。それなのに僕だって気づいてたよ。点検って言ってたけど、あの人たち私たちに気づ噴気群に天白氏の人に職人
触手か。これは僕の勘。ついてきて。誰だろうと、あの人たちの行動は全部証拠として写真に撮ってるから。さっきの賛美、ガキは場所を取らない。余計な問題を起こすな、ジャリュ。これからどこに行く？貨物船の検査に行く。やるべきことはたくさんあるんだ。武器、物資。この人たち、密輸業者。わからないけど、あのコンテナを持ち去ろうとしてるみたい。僕に。貨物はここに。一旦対応が終われば、仲間たちは貨物船に乗ってここ。安心しろ。妙だな。疑心暗鬼になるのはよせ。あの人たち、計画一。そんなの良くないことに。足取りは軽く、呼吸は浅く。常に相手の行動に気を配って。気をつけて、警戒されてる。気をつけて、警戒されてる。気づかれた。早く隠れよう。無駄に疑うのはやめろ。時間がない。ちょら、今行く。気づかれた。早く隠れよう。おかしいと思ってたんだよな。ずっと家畜の匂いがしてたから。やっぱりお前ら三匹がつ。なんで戻ってきたんだ。早く下がって。無駄に疑うの。ちょら。気をつけて、警戒されてる。気づかれた。早く隠れよう。気をつけて、警戒されてる。何をするつもりなんだろう。全員ちゃんとした制服を着てはいるけど。誰だろうと、あの。見ろ、
輸送用精査一艘で少なくとも仲間を20人は送る。関門を抜けたら迎えの銃艦が待って、モードゥ様はすでに準備を整えた。古き血脈が復活。今なんて言った？銃艦？誰だ？あのガキどもだ。すぐに始末すべきだって言ったのに、お前が聞かなかったせいだぞ。このの生かしてはおけない。やるぞ。アリシン、10人はアズコース死ね、家畜ども。ひどくなさすぎ。そうよ、一体縁が渡そう。世の万物人事なす。お別れの時だ。もう一人前だもんね。湘南に過ぎな ない。もうじゃ再臨。陰陽転換。あがく必要はなさそう。すべてが消える。涙雨。くれてはおる。ありえない。この古族、どうして？こいつらは古族なんかじゃない。ただ正体を表しただけ。こいつらは正真正銘の堀人で、私。それってつまり。この堀人たち、どういう。これは単に先週の服に着替えて毛を剃っただけの変装じゃない。どんな手を使ったのかはわからないけど、自分たちを古族と変わらない見た目に変えたんだ。こいつらには公的な身分があった。天白神、構造神、そして運気軍。この偽物の運気軍の観察を見れば何か手がかりをつかめるかも。ロクン、巡殺護衛隊の武官。あ、どうしたの？前にロクンっていう兵士に会ったことがあるんだ。あれは数週間前、身分証を偽装して堂々と選手に出入りしてたなんて最悪。もっと最悪なのはゴキブリを一匹見かけた。もっと多くの堀人が選手に潜り込んでるってことだね。奴らの狙いは情報を盗むような些細なことじゃないはずだ。急いでこのことを新作府に報告しないと。百聞は一見にしかずね。請求列車の客人、私は私から紹介しよう。水色の服を着ているのが、前にいるのが陰月君の生まれ変わりで、その後ろにいるのが最近列車に加わった新人でしょ。二人の名前は私の耳にも届いてるわ。ラフの報告書の他に妖精の天白氏があなたたちの情報を集めたの。一度会ってみたいと思ってたのよ。その理由は軽減将軍から聞いてるわよね。その通り、まっすぐなものいいね。気に入ったわ。軽減将軍は報告書の中で人滅軍団を剣木の災いの元凶と定め、人滅過疎のと壊滅の手先はこれ。
幸い剣木の災いによる被害は想像よりはるかに少ない。でも今回の事件は、新作将軍と七死人たちの武勇は信じてるけど、報告書には記されていない詳細について知りたいの。だからこの機会に二人と話せたらと思って。先に言っておくけど、これから尋ねることは必ずしも私の勘。構わない。ただ俺たちに答えられることはこちらが知っていることに限られる。そして口が達者なのね。この天劇将軍って人、口がうまいな。目的はわからないけど。じゃあ早速始めるわね。請求列車は指名手配犯、性格犯でも銀河を歩む人なら性格ハンターの悪名を知らないはず。請求列車はいいことしちゃダメなのか？俺たち、それに泉州に行かなかったら、少なくともラフの住民の半分が死ぬ。善行を積もうとする心がけは称えられるべきね。報告書では薬王秘伝1階の端子長に過ぎない端数がここまで手を。そんなの決まってる。ラフの粒子もグル。その可能性もないとは言い切れないけど。無断で泉州に入るつもりはなかった。だが、そのつもりがなかったならどうして追放令が赦免される前に泉州に。仲間の安否が心配で行動せざるを得ない状況だった。そんなに緊張しないで。本当に罪に問われることになったとしても、報告書では絶滅大君元老が事件の黒幕だとされてる。彼女は天白氏のある説。元老は泉州と敵対してたエネルギー生命体西洋の開拓者の言った通りだ。今回は剣木の根が各地に広がり、ラフの増加航路を破ったことでそこに封印されていた西洋が解き放たれてしまった。この子、炎王が認めるなら私も問題ないわ。よろしい。私からの質問は。それで秘書将軍はどう考える？報告書二人の中でも一つ、薬王秘伝がラフの内部で成長していることを録音は察知できなかった。二つ、性格犯。三つ、剣木の災いの後独断で演武天天劇将軍。最初に言ったでしょ。薬王秘伝の勢力は複雑に入り混じっていて、性格ハンターの予言は演武天霊についてでも残念だけど。では同じ天将として、この座私にとって妖精が。それはつまり請求軍の石膏からホリジンがまた動き出したって報告があったの。バラバラになっていた両軍が互いに攻め合い併合して、よりよ物送られてきた情報によると、それはホリジンじゃない。長生の主の使者を自称する女で、元老か。ええ、来たのが私でよかったわね。もし神明将軍や獣頭将軍だったら、ここまで友好的な会。私は直感を信じ。秘書将軍どうす。軽減将軍なら分かってるでしょ。でもあなたがやりたくないって言うなら、私が代わりに務めてあげる。剣木のそれを得るために七死人の二人には一緒に優秀国へ行ってもらいたいの。拘束するんじゃなくて合教台を使って詳しい証言。俺は構わないが。素晴らしい。これほど協力的で思いやりがあるとは、感動して涙が出そうだ。分かった、天劇将軍の要求に従おう。あともう一つ大事な。天劇将軍は風霊のために来たのか？ええ、私は。風霊は古族の旧敵だからな。
古族が管理収容することは道理にかなっている。飛翔将軍激しい論争になるかと思ったが、わしの考えすぎだったようだ。二人が互いの問題を解決すると決めたのなら、そうするのが一番だろう。風霊の身柄の引き渡しについては、まずは部下の昇級とモゼに牢屋の状況を確認させて、それから応送の準備をしたい。他に問題がなければ早速始めましょう。あなたは信じてる。なるほどね。言葉は真他人の発言。すまないな、これから試写。わかった。すまないな、これから試写。わかった。軽減将軍の要請により出迎えに来ました。文書は用意してあります。文字部の判官にもお二人の代意を伝えていますよ。優秀国炭鉱、俺は大丈夫だ。準備ができたのなら獄門を開きますね。はい、では。何を見ている？ラフの優秀国、妖精のものとは随分違いますね。水の下、空の上だろうと水の下だろうと脱出するのは簡単だ。おや、また脱獄壁が抑えられなくなったんですか。詮索するのはやめなさい。今の君は自由の身なのですから。仮に捕まったとしても風霊を妖精に応送することは、妖精の子族だけでなく将軍にとっても非常に重要なこと。用心していきましょう。はじめまして、私は節意と言います。獣王子サジブの命を受け、ここでお二人を待っていました。昇級モゼ天劇将軍、今回は風霊の収容状況を見て応送の下準備をすることが目的です。判官さんもすでに知らせを受けているでしょう。はい、面会の申請は承認されました。罪人風霊、その凶暴かつ判官さん、重罪人に面、幼い頃からラフの先代剣手刑事部が作った麦、この凶悪な獣、僕が風霊との面会における、それと次の階層に行く前に必ずこの丹薬を服用するようお願いします。得体の知れない薬を飲むつもりはない。では最下層に行かせることはできません。
飲みましょう。風霊はホリジンですからね。朗読というフェロモンを放ち、相手の恐怖を呼び起こせるのです。数千年前、我が一族はホリジンに奴隷として扱われていながら抵抗することができずにいました。その原因は古族が奴らに劣っているからではなく、そのフェロモンにあったのです。ハンガンさんは僕たちの心の健康を気にかけてくれているのですよ。分かった。やっぱり君は話のわかる人ですね。薬は飲みましたので行きましょうか。ハンガンさん、どうしました？いえ、何でもありません。多分僕の勘違いです。行きましょう。着きました。ハンガンはまだ来ていないようなので少々お待ちください。文字部の半眼としてこの間の水煙で、どうやら俺とみ、あなたとは確かにここは陽の世界に住む人が長居する場所じゃない。ああ、私が機関を起動。ここからは優秀、まあまた面白い。おそらくだから、でも一生が、じゃあこっちに。ここは極地動点、北号砲の霊気を取り込んでるの。生命力が強い長命種でも。二人とも今何か聞こえなかった？一度確認してみよう。コンテナがこんなに。収集も楽しみの一つだよ。このコンテナ、何日か前演武典礼が開催され、それなら私もコンテナの中のロボ、とにかく私、おかしい、収容物の二次検査はしてないはずなのに。オリジンみたいな。
俺たちだけで何とかするしかないようだな。世の万物人な。あなた、お別れの時だ。師匠の亡者再臨。月光を剣とす。この月下で全てを照らさん。湘南に過ぎないよ。陰陽転換占いましょう。引導を出す涙雨。くるくるくる。ダメージ検知。湘南に過ぎないわ。師匠の。世の万物人事なす。死ぬがいい。またか。師匠の陰陽転換。出発の時間が全てが消えた。いいだ。亡者再臨。喧嘩のせ。メーサは規定通りに動力を切ってコンテナに封印を施したはずなの。構造士の時と同じ。さっきからもしかしたらこんな危険なものが囚人の脱獄、この貨物を送ってきた。それだけじゃない。彼らの面会相手が着きました。反乱さん、もう着いたのですか。檻が見当たりませんが。重悪の限りを尽くした滞在人は皆遊牧の底にある独立した洞天に収容されています。勅令がない限り開けることはできません。成長が道を転倒するために必要な図は渡しました。確認してください。弱火で煮るか、強火で炒めるか。二人とも道は開きました。遊牧の底にたどり着いたら軽率な行動は控えるようお願いします。この門の向こうにある洞天に古族の旧敵フーレ。慣例では妖精の施設が100年に一度ラフを獲得。獣王氏の判決により
風霊は無限剣樹の刑に処され日々苦痛を与えられていますが、残念ながらこの700年間彼らはいつも失望して帰っていきました。もし世界最悪の毒が薬の元となり、将軍の治療薬となり得るのは、妖精の施設は今回も失望して帰るだろう。しかし私、何者？私はモード、再建領軍のしがない作門官だ。ブベン、低層に侵入者あり、急ぎ増援を。ここは幽谷の底、貴様らの叫びは誰にも届かない。牢屋を開けてくれたこと、礼を言うぞ、ハンガン。あとのことは私たちに任せればいい。ずっと獣の匂いがしていたのは気のせいではなかったのですね。モゼ、やってください。二人とも、忌み物どもを近づけさせないでください。忌み物が多すぎる。優秀国に入れば使える兵はそこら中にある。砲丸を持って見るべ。そうよ、一体あなた、すべてが世の万物に法人ずなお別れの時だ。火力が足りない。湘南に過ぎないわ。早めに降伏した方がいい。お褒めに預かり光栄です。まあ、生かしておくつもりはない。少なくとも無駄な苦痛は省ける。恩義を変換。涙雨へっへっ。よまいごとは死になさい。モゼ、気を見てここを離れてください。まだその時じゃない。砲丸を持ってみる。出発の時間となりそう。いい度胸だね。英民は終わりではない。亡者再臨。恩義を転換。大丈夫、問題はない。涙雨。クリティが降る。もう守って通してはいけません。迎えに上がりました。
界の国から請求は偉大なる風霊加賀あなた様が最後に700年私はあなた様脱出の計画があるということだなではこの果てしなく私と仲間たちで監獄の門を封じ監視を中に閉じ込め窒息させます私のように変装した仲間が脱出用の船を用意いたします計画の通りに本来なら明日結婚バカが軽率なことをあなた様をお救いするためにはこうするしかなかったのですこの作戦に参加した仲間たちは皆覚悟を決めております貴様のようにこ母離れるまなまアホあの小賊の奴隷は俺にいいえカンア様現在各区域の部分が体制の立て直しを図っています気候の敵があちこちを襲撃してそれだけではありませんあの鉄の狼たちは牢屋を壊して囚人を解き放ちました私たちも外部に救援を求めようとしたのですが全ての通信が遮断されているようで今は軽率な行動15分前南国あの悪獣を逃がすわけにはいかない戦闘可能な監視の人数を確認し行きなさい襲撃者がここまで大胆な行動を取るとはきっと長い間そうだと思うでもホリジンは暴力による殺傷を好むから今回の周到な計画は奴らの発案だとは思えない、今は緊急事態細かいことは振り返りの時に考えよう二人カンガ、遊牧の底まで。こうなったら、奥の手を使うしかないか。監獄内の囚人は妙なまで。獣王の勅令により、接触次第脱獄者及び協力者を始末せよ。鳴り響けほとばしいここを守って承知しましたなるべく早く遊牧の底に到達するには特定の道具が必要になる下の階層に向かおう道が途切れてる誰かが機関を動かしたのかも大丈夫つなげるのは難しくないから優秀国の道は歩きにくいからたまに楽をしたい名作が構造士から借りた機構を使って移動してるの犯人の逃亡の助けにならないよう本来なら教官兵がなんかの装置の使用も禁止されてるんだけど今は禁令を気にしてる場合じゃない南国臨場が通路を開いてる間に合うといいんだけどお姉ちゃん無事でいて
少し前に。獄門と牢獄同点のつながりは切られてるけど、妖精の使者は、お姉ちゃんは。この辺りを探してみよう。何か見つかるはずだ。殺意はここにいる。殺意は戦死した。カンが気の毒に。え、違うけど。何か誤解してるみたいだね。獣王の恩典でお姉ちゃんは数百年前に気候の体になった。お姉ちゃんが体を剥げ、そうだ、死傷者の中に、いや、堀人を除いて死体の中、つまり襲撃者最悪の事態。どうにかして施設を助けて、ここを出て外部に情報を送らないと。少しでも希望があるなら、アキラ。ところで、カンガは、カン、カン、このタイミングでお姉ちゃんの死が私たちを情報の面で言う。どれどれ、これを修復。